ほぼ出た試合はだいたい1回戦負けてる。才能がない僕でもなんでここまでなれたか。YouTube の進め方、柔道からも来て。どうも淳です。先生、はい、ついにチャンネル登録者数が2万人いきました。ありがとうございます。ありがとうございます。2万人になりましたね。まさかこんなにいけるとは思ってなかったですけど。で今日なんですけど、いつもはその技の動画とかなんですけど、今日はその記念でいつもと違う話をしてもらえると聞いたんですけど、今回は、才能がない僕でも柔道だと6段昇段したと、YouTube だとこうやって2万人達成したということで、そんな僕でもなんでここまでなれたかということについて話したいと思います。でも先生、才能ないって言っても先生むちゃくちゃ柔道うまいじゃないですか。全然そんなことなくて、小学校の頃とかもほぼほぼ勝ってないからね。そうなんですか？小学校の頃から始めたんですけど、はい、小学校の頃は試合に出てもほぼ勝った記憶がないぐらいだったんで、そんな才能があるっていうよりも、なかったんじゃないかなっていうふうに。もう勝てないって言っても、どのくらい勝てもうなかったんですか？ほぼほぼ出た試合はだいたい1回戦負けだって。1回戦負け。小学校の時は。そう。でもそれ普通にやめたくなるくないですか？そうなんだよね。ただ、普通だったらどっかで、ね、才能ないし負けてばっかりだから面白くないってやめそうなもんだけど、それがなんか知らないけどもうずっと、ね、続けることができた。僕だったら普通続けれねえってなってやめちゃうんですよ、多分。そうだよね。だいたい周りの子もねやめちゃう子が結構いたけど、自分はなんか知らんけど続けれたんだよね。モチベーション、毎回負け続けちゃったら勝つイメージが湧かなくなって、ああ無理だなってなっちゃうんですけど、なんかモチベーションとかありました？モチベーション勝てなくてもなんか知らんけどやってれば勝てるんじゃないかなっていうのはなんとなくあったかなと今振り返ってみると、そんな感じで負けても練習すればいつかは勝てるんじゃないかなっていうふうに思ってた節はありますね。なんとなくって大事ですか？特にそれが自信っていうんですかね。なんかものすごくたくさん練習してるからとか体が大きかったからとかそんなんで勝てるっていうよりも、練習してればいつかはできるようになるんじゃないかなっていうふうに思ってた。なんでか知らないけど根拠のない自信っていうのかね、そんなふうに思ってたかはちょっとわからないんだけど、いつかっていうのを待ち続けてたって感じですか？待ってたっていうよりも、当然練習はしてたっちゃしてたんだけど、どうやったら投げれるようになるかとか、強くなれるかなっていうのは考えてやってたかなっていうふうなのはありますね。練習する時もサボらないというか楽しないっていうかことはやってたし、練習する時も弱いことランドリーをしてもなんか強くなるイメージがなかったというか、もちろん先生もそうやって言われてたと思うんだけど、強い人に当たりに行くとか、そういう感じで、練習の中でサボらないというか自分ができることをずっとやってたっていうのが、ただこなしてたっていうよりも練習をする時にはそういうふうにいろいろ考えたりとか改善しながらやってたかなという思います。毎回の練習になんていうんですか、目標を持ってやってたって感じですかね？そうですね。今日はこれができるようになりたいとか、どうやったら投げることができるかな、これで投げれなかったのはなんでかなみたいなところ、もちろん先生からのねアドバイスがあったりとか、そういうのを聞きながらですけど、なんとなくそんなことを考えてやってたかなっていうところですかね。じゃあでも継続は力なりって言いますけど、待ち続けていろいろやった結果いつかは本当に来るんですね。そうですね。続けてて、才能がある人はすぐ結果が出るかもしれないですけど、結果がすぐには出なかったので続けるしかなかったというか、結果出るまでやったっていうんですかね。でそれが YouTube にもつながってるんですか？で YouTube も、始めた頃は全然登録者数が増えなかったので、このまま続けてもどうかなって思ってたけども、やってるうちに少しずつ登録者数も増えていったので、これもただ続けるんじゃなくて、どうやったら伸びるのかなっていうか、どうやったら見られるのかなとか、どういうことに困ってるのかなとか、自分ができることは何なのかなっていうのを考えながら少しずつ YouTube 続けてたっていうところですかね。先生が今までやってきた柔道の経験と、YouTube の進め方、柔道からも来てるって感じですかね。そうですね。柔道も本当にずっと続けてたから6段にもなることができましたし、少しずつ勝つこともできるようになったっていうところが、続けていればある程度の結果は出せることができるのかなっていうのは、柔道を通しては学んだことだと思います。柔道は結果とかも試合で勝ったっていうのが出てきて、YouTube だとチャンネル登録者数が増えていくっていうことにつながって。そうですね。柔道だと勝った負けたとかで、結果が出るので、じゃあ次
もっといい結果に出すためにはどうしたらいいかって考えるし、 YouTube も投稿すれば見られるか見られないかはすぐこう数字として出るので、なんでこの動画が伸びてこの動画が伸びなかったのかなっていうのも、そういうふうに振り返りながら少しずつ続けていったっていう。じゃあ最後に結局続けられた一番の理由って何だと思います？意志の強さとかですか？続けるのには根性がいるとかね、そういうふうに言われがちですけど、淡々とやるっていうか、もう生活の一部が習慣になってるっていうことが、それをやることが当たり前になってたので続けることができたのかなと。柔道もね、正直最初はね、やらされるというか生かされてるっていうかっていうところもあったんだけど、続けてるうちにそれが当たり前になって、毎日練習をやるっていうのが当たり前になってる。YouTube もこの時間は例えば動画を撮るとか、この時間は編集するとか、そうやってもう生活の自分のスタイルの中にいつやるかっていうのがもう入っちゃって、それをやらないことが逆にちょっと変な感じみたいな感じになっているので、初めはその習慣化するまでっていうのはやりたくないとかっていうのもあることはあったんだけど、そこをうまく習慣化することができたので続けることができたのかなというふうに思います。でも気持ちの問題とかいうよりは、こういう、習慣づけることが大事ってことですかね。そうですね。やる気があるからやるとかね、やる気がないからやらないとかじゃなくて、もうやるって決めたことは淡々とやる。それが日によって多い少ないはあるかもしれないんですけど、ちょっとでもやるのを続けてた結果、こういうふうにね、ある程度結果が出せるっていうことじゃないかと思います。やるっていうことが、やり続けるっていうことが、やっぱり結果を出す時にも大事なことかなというふうに思います。すごく今日はいい話を聞かせていただきありがとうございます。思ってないでしょそんなこと。いやいや、思ってます。今回はいつものこの技のね解説じゃなくて2万人になったという記念でこんなお話もさせてもらいました。今回の動画が参考になったという方はチャンネル登録、高評価、コメントなどもしていただけると嬉しいです。最後にこの2万人記念して視聴者さんに最後一言お願いします。いつも応援していただいてありがとうございます。皆さんの応援あるのでこうやって YouTube で続けていいことができてます。これからも応援よろしくお願いします。また何か皆さんも続けていることとかやりたいこと、そういうことがあったらコメント欄で教えていただけると励みになります。次回の動画とかでもありますので、ぜひコメントなどもしてください。じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。